皆さんこんにちは、本のすすめの横松新平です。今日は超新太ゴム頭ポン太郎同心者をご紹介します。これは疲れ気味で心で一つ肩の力を抜きたいあなたのための本です。もしも脱力系絵本というジャンルがあるとしたら、この絵本はキングオブキングというのにふさわしいです。まずタイトルだけ聞いても意味がわかりませんね。ゴム頭ポン太郎、表紙を見ても分かったような分からないような。多分この漂っている人がポン太郎で、頭がゴムなんでしょうか。そしてなぜかピンク色の空。1ページ目にはこうあります。遠くの方から男の子が飛んできました。頭がゴムでできているゴム頭ポン太郎です。何の説明もなし、いきなり飛んでくる。どっから来たのと思ってみても、ただ遠くの方からとあるだけです。それからこう続きます。山にポンとぶつかるとボールのように飛んでいきました。このポンの後のびっくりマークが斜めに右上に向かって印刷されています。このポンですね。これがゴム頭ポン太郎の躍動感を表しているんでしょう。ポンです。あとは跳ねながら世界中を飛んでいくだけの話です。そうなんです、ゴムの頭で男の子が跳ねていくだけの話。そんなことを思いついて何ヶ月もかけて絵本を書いて、それを出版するなんてすごすぎです。最高なのはハリネズミの群れに出会った時のこと。針に刺さりそうになったポン太郎はどうなるんでしょうか。ハリネズミの針に向かってポン太郎が落ちていきます。それは見てのお楽しみということで。そして話はどう着地するのか、文字通りポン太郎は着地できるのか気になりますね。毎日いろんなことがあって疲れますよね。でもゴムの頭でただ跳ねているポン太郎を見ていると、なんかそんなこと大したことじゃないって気がしてきます。日常の細々としたことを超越しちゃって、空を飛んでいる様子に心が解放されていきます。これうちの子供に教えてもらった絵本なんですけど、すっかり自分がファンになってしまいました。超新太ゴム頭ポン太郎は、疲れ気味で心で一つ肩の力を抜きたいあなたのための本です。それでは皆さんごきげんよう。本のすすめ、横松新平でした。